車両については227系3両の電車を使用し、山陽本線の福山から徳山駅間や呉線、加部線で運行いたします。今年のデザインはカープのキャッチフレーズ水金地下木ドッテンカープのロゴデザインに描かれているキャラクターが赤い車体をラップで刻みながら行進している姿と躍動感あるカープ選手の写真を取り入れた迫力あるデザインとなっております。ラッピングトレインは11月下旬頃までの運行を予定しております。地域の皆様やカープファンの皆様と一緒にリーグ4連覇日本一を目指して今年も広島東洋カープを盛り上げてまいります。以上、カープ応援ラッピングトレインのご紹介でした。そしてご来場の皆様へご案内です。セレモニー終了後、この度のカープトレイン2019の運行を記念して特製缶バッジを皆様にお配りいたします。ただし数に限りがございまして限定300個とさせていただきます。またより多くのお客様に行き渡るようにお一人様1個限りとさせていただきます。今こちらの会場にお越しいただいた皆様には全てお渡しできればと思いますのでなくなり次第終了とさせていただきますのであらかじめご了承ください。それではこれよりはただいまよりカープ応援ラッピングトレイン運行開始を記念いたしましてくす玉開花を行っていただく皆様をご紹介させていただきます。お名前をお呼びいたしましたらご案内いたしますのでどうぞくす玉の方へお進みくださいませ。その前にここで一旦準備をさせていただきますのでしばらくお待ちくださいませ。知事のポイントです。